今回カブで旅行きます。今回の動画テーマは冒険。50年前に廃道となった手堀のトンネル。トンネルはすでに埋め戻されているのですが、どうやら最奥には奇妙な残地物が残されているとのこと。そして某ホラーゲームのモデルになったことで心霊スポットとして取り沙汰されるようになってしまった集落の実態と現状。ネットでは T 集落と表現されているそうです。今回はジムニーではたどり着けない山奥に行く関係でバイク旅になりますが、よかったら最後まで見ていってくださいね。今回は仕事終わりにハンターカブを借りてきました。険しい林道を通るので頼れる相棒になりそうです。とりあえず今日はホテルで寝て明日出発です。楽しみだ。今回泊まるのは1泊5000円の怪しいホテル。私は床と屋根があれば何だっていいのです。本当に寝るだけの部屋のようですね。むしろこれぐらいが落ち着きます。温泉入ってきます。もちろん素泊まりなので晩ご飯は調達してきました。はい特製。このご時世1泊5000円の宿はありがたいですね。8時ですが明日は朝早いので寝ます。お腹に朝食ぶち込んで早めに出発します。今回は特殊な場所に行くのでワークマンで装備を準備してきました。ズボンはカッパ、ジャケットは防水の洞窟探検仕様。なんと上下で3000円です。そして靴用のカッパも買いました。理由は後で説明しますね。今日のバイクはハンターカブです。険しい林道を走るにはぴったりのバイクですよ。リアボックスには洞窟探索用の新品の長靴を入れてあります。ということで旅仕様のハンターカブで冒険行ってきます。目的地は秩父の山奥にある旧大滑トンネルと浦山地区にある竹集落です。先に秩父最奥にある旧大滑トンネルを散策してから山を下って竹集落に向かいます。総移動距離は200キロぐらいですかね。今回借りたハンターカブですが、キャンプや渓流釣りなどで未舗装路の奥地まで行けるようなスペックがあるので、今回の旅にはぴったりなんです。ハンターカブのルーツは1960年、アメリカのハンターが道なき道を走りながらライフルで仕留めた獲物を積んで帰れる軽くてタフなバイクが欲しいとホンダのディーラーに要望したことが始まりなんだそうです。ハンターカブという名前の由来はハンティングから来ているんですね。タフ、取り回し楽々、エンストしない、沢も渡れる、車で入れない山奥まで行ける、まさに風チャンネルにぴったりの冒険バイクなんです。楽しすぎて2時間があっという間。目的地の旧大滑トンネルに到着です。かなり奥地まで来たので車もほとんど通っていません。早速準備して出発しますね。トンネルは一部水没していてコウモリの糞が大量に浮いているそうなので足元の対策は徹底します。今回靴用のカッパの上から長靴を履きます。ワークマンで面白いクマ対策アイテムを買いました。クマが嫌がる音を大音量で鳴らせるスピーカーです。ヒル機機材も持ってきました。私の体臭はヒルに好まれるらしく、よくひっついてくるので体中に塗りたくります。気持ち悪すぎて動画にしていませんが、一度噛まれたことがあってトラウマなんです。手袋も防水なものを用意しました。ワークマンで300円です。洞窟探検行ってきます。このトンネルが1980年に竣工された現大滑トンネルです。そしてその脇に旧大滑トンネル跡が残されているんです。この道を50メートルほど進むとトンネル跡にたどり着きます。ガードレールの残骸があるのでここも道路になっていて車が通っていたようですね。カーブミラーの支柱があってその向かいにトンネルを生み戻した土砂があります。トンネル天井に60センチぐらいのスペースがあるのでここから入ります。行ってきます。不安5割、ワクワク5割です。落ち葉にはヒルやミミズが大量にいるので長靴以外は地面に触れないように歩きます。
み戻された土砂の部分は30メートルほど続きました。なぜここにトラックを残したまま埋め戻しをしたのかは理由は分かっていません。調べると1970年代に販売されたトラックだそうです。廃墟でよく見る野ざらしにされた廃車とは違って光が全く届かない地中のトンネルで保存されているからか50年経っても比較的きれいに残されています。疲れた。探索の後半は慣れてきてワクワクしていましたが、外に出た安堵感から疲れが一気に来ました。お腹も空いたので、お昼ご飯食べてから竹集落に向かいますね。バイクに乗る時間は実質休憩。景色に癒されながらしっかり休息をとります。これから一旦山を下って秩父市街の方に戻って裏山ダムの奥にある竹集落に向かいます。通り道に竹屋という私の大好きなお蕎麦屋さんがあるので、そこでお昼食べていきますね。ということで竹屋に到着です。ここの天ぷらそばはめっちゃ美味しいんです。お昼ご飯ありがとうございます。秩父に来た時は毎回寄っています。トンネルで使った体力も回復したので、このまま集落散策に向かいますね。今回行く竹集落ですが、サイレンというホラーゲームに出てくる羽生田村の舞台になったと噂されたようで、心霊スポットとして有名になってしまった背景があります。YouTube でも心霊スポットとして紹介している動画がほとんどです。これは個人的な考えですが、ホラーゲームのモデルになったことと幽霊が出ることは結びつきませんし、そもそも夜街灯もないような山奥の集落に行けば怖いのは当たり前です。今回は竹集落を心霊スポットとして扱うのではなく、竹集落本来の美しさや歴史にスポットを当てて紹介したいと思います。竹集落は秩父の険しい山の中腹にあります。さすがのジムニーでも行けない林道の先にあるので、今回は徒歩とバイクで向かうことにしました。集落のふもとに来ると早速朽ち果てた家がありました。
ここからは道幅が狭くなるので徒歩かバイクでしか行けません。この先に民家はないので熊に遭遇しないように定期的にクラッシュを鳴らしながら進みます。ハンターカブで林道ツーリング、最高に楽しいです。集落の入り口に到着しました。竹集落についてお話ししながら集落を散策していきますね。竹集落の最盛期はおよそ100年前、1933年の記録で12戸67名です。少し進むと六地蔵がありますが、いたずらが後を絶たないようです。私が訪れた時もいたずらされているお地蔵様が一尊ありました。お地蔵様の横には馬への感謝が込められた馬頭観音があります。集落には2棟の家がかろうじて残っていますが、次を訪れる時には完全に倒壊してしまっているかもしれません。集落最奥には十二社神社があります。今でも元住人の方によって大切に管理されており、とても綺麗な状態です。1年に一度、元住人の方が集まって祭典が行われているそうです。元住民の方曰く、肝試しと称してテントを張ってキャンプをしたり、いたずらやゴミの放置が後を絶たないそう。たとえ人が去って廃村になったとしても、誰かの故郷なんだということを忘れないでおきたいですね。今回はハンターカブのおかげでディープな旅ができました。いつか余裕ができたらハンターカブを買ってジムニーでは行けないような場所を旅してみたいです。よかったらまた次回も見てくださいね。じゃあまたねー。